安田雅史と的場浩司のセカンドベース。皆さん、安田雅史です。こんばんは、的場浩司です。今お聞きのこの放送、セカンドベースは若手俳優安田雅史と的場浩司の2人で進めてまいります。はい、そしてこの番組セカンドベースは再編集映像配信版として放送後約1週間程度で YouTube にアップしていただきますので、ぜひラジオセカンドベースで検索いただきますよう合わせてお願いいたします。さて皆さん、風邪などはひいていらっしゃいませんか？まあ、番組をですね、お聞きの受験生の方はもちろん、まあ、ご家族のね、受験生をお持ちの方々は今が一番大事な時期なんですね。体調管理には、まあ、十分に気をつけてください。まあ、ところで浩司君、はい、今の時期受験勉強といえば何を思い出す？僕は、うん、結構受験をやってきた方なので、結構もう休みの日とか、うん、もうすべてもうね、すべて使って勉強してたので、うん、なんて言うんでしょうね、もう勉強の思い出というか、うん、あの時期はもう勉強の日みたいな、なんて言えばいいんでしょう、勉強受験勉強っていう、その時期やだ、受験勉強したっていう感じじゃないんですよ、受験の日が続いてたみたいな、あ、そういうことね。うん、安田さんはどうですか？なんか浩司君のそれやだね。俺はね、なんだろうな、まあ俺あんまり多分浩司君より多分勉強してないから、あんまり勉強っていうよりはね、うん、はい、なんかね、すっげえ覚えてんのが、はいはいはい、俺が高校受験するときにその R1 っていう、R1 知ってる、R1 っていう、飲むものですか？飲むヨーグルトみたいな感じの、多分リスナーの皆さんも知ってる方はいる、赤いねパッケージの、はいはいはい、あれで、あれがなんかすごいそのテレビで紹介されて、インフルエンザになんか効くかもしれないみたいな感じの、まあそういう情報が出て、まあ母親がそれを、うん、はい、あ、もうインフルエンザかかれないからっていうことで、はい、大量に買ってこようとしてたんだけど、はい、どの店行ってもなくて、おうおう、そうそうそう、はい、全部売り切れですみたいな感じになって、でもうやっとこう買ってきたよっていうその報告をすげえなんか俺がされて、 ありがとうぐらいで、って母親が何その態度みたいな、こんな頑張ったのにみたいな感じのやつがなぜかすげえ鮮明に覚えてる、受験勉強っていうよりは受験勉強ですかね、受験勉強関係ないけど、なんかあの時期に あんなことあったなっていうのをたまに母親とする。 R1 の話ですよね。そう、 R1、 もう俺の受験は R1 だよ受験が R1、 なかなか壮絶そうです。すごいね、パワーワード来ちゃったけどね。まあそういう感じでね、はい、ね、まあ、僕のね、うん、R1 でいいですね、それ僕の R1 僕の R1 ではないんですけどね、はい、はい、ということで、それではですね、まあ、今回の最初のコーナーに移りたいと思います。はい、はい、最初のコーナーはお楽しみプレステージのコーナー。このコーナーは僕が担当させていただいている月の前半の放送でお伝えしている今月のプレイリポートのコーナーに連動する形で、これから見に行こうと思っている舞台などの上映情報を僕の好みというか、いわゆる独断と偏見でですね、はい、ご紹介させていただくコーナーとなっております。はい、今回は2公演ご紹介させていただきたいと思います。1公演目は12夜、こちら公演日は3月6日から3月22日まで、場所は東京下北沢本田劇場で上映されております。出演者は前山隆久さん、三好大輝さん、坪倉義行さんが他多くの方々が出演されております。はい、僕がこの作品を見たいと思った理由はですね、この作品がシェイクスピアのさんのシェイクスピアの、はい、作品でして、僕が好きな喜劇なんですよ。おお、シェイクスピア。っていうのは以前学校で、学校の授業でこの12夜の、うん、絵本といいますか、こう教材をいただいて、うんうんうん、それにセリフとかがバーって書いてあるんですよ。でそれを授業で発表するって、一つグループ作って、あ、 そう、なるほどね、そういうのをやった覚えがあって、うん、あ、すごい面白い喜劇作品なんだなって思って、その実際ね、そのプロの方々がやられてるのを見たことがないので、うん、ぜひ見に行かせていただきたいなと思ったのと、うん、あと以前学校にイギリスの劇団の方々が公演をしに来てくださいまして、うん、その時は
英語でやられてたんですけれども、うん、その時4人でやられてるんですよ、面白いことに、うん、おそうなんだ、結構多くの役柄が出てくるにもかかわらず4人でこう分けてやってるので、すごい面白いなっていうので、ぜひこう見に行かせていただきたいなと思いました。2作品目は、ホイッスル・ダウン・ザ・ウィンドウ、はい、公演日は3月7日から3月29日まで、こちらは東京公演の日程となっております。はい、場所は東京は日生劇場、出演者は三浦春馬さん、生田絵梨花さん、他多くの方々が出演されております、はい、僕がこちらの作品また拝見させていただきたいと思った理由はですね、はい、こちらがミュージカル作品となっておりまして、オペラ座の怪人とか、はいはいはい、キャッツの楽曲を作った、その有名なミュージカルを作った、うん、ミュージカルの楽曲を作った、はい、アンドリュー・ロイド・ウェバーさんが作ったのがまたこう作曲した作品となっております。そうです、僕もオペラ座の怪人とかキャッツっていうのはよく見てて、そういった作品の楽曲ってものすごいこう壮大だったり、うん、逆にすごいこう、ね、こう心がつかまれるようなすごい優しい楽曲があるので、ぜひ見に行かせていただきたいなと思ったのと、はい、以前ライブがミュージカルのライブがありまして、うん、そこでこのホイッスル・ダウン・ザ・ウィンドウの、うん、楽曲の一曲を歌わせていただいたことがあって、はい、それがですね、ものすごいかっこいいんですよ。ロックテイストで、なんかこう、ね、もうなんか男が憧れるような男。あで、コシ君もね、それ。はい。なんかこう革ジャン着て、ああ決めてやってるようなそういうイメージがあります。ああなるほどね。ちょっとね、夢見ちゃうやつですよね。あでそれをね、ちゃんとね。はい。したいということね。はい、そうです、見に行きたいと思いました。なるほどね。では、本日2作品、ご紹介させていただきました、はい、以上、お楽しみプレステージのコーナーでした。さて続いてこのコーナーは思いっきりゲーマー2。このコーナーは、まあ、ゲーム好きな僕が独断と偏見で昔やっていたゲームや、まあ、今、流行りのゲームをいろいろとご紹介させていただきたいと思います、はい。まあ、さて今回ご紹介するゲームはですね、スネーク VS ブロックという、スマホアプリですね。スネーク VS ブロック、はい、かっこいいですね。かっこいいですね。、はい、で開発元はブードと呼ばれる、会社ですね。まあ、基本、無料で遊べるゲームなんですね、はい、これは。で遊び方としましては、蛇のように、縦に並ぶボールが、はいはい、あるんですけど、それを、まあ、スマホでスワイプ、その横に移動、シュッシュッシュッってやる、はいはいはい、スワイプしながら、まあ、ブロック、その数が書いてあるブロックがあるんですね、数字が。例えば1のブロックだったら、はい、そのボールをぶつけるとボールが1個なくなるんですね。1個消費してそのブロックが壊れるみたいな感じのやつなんですね、はい、でそれを、まあ進んでいくんですけれども、はい、それがどんどん進んでいく、そのボールをなくさないように進んでいくんですけど、で初めレベル1とかレベル2とかレベル3とかあって、はいはい、まあ、そのレベル順になってるんですけど、ね、はいはい、なんですけれども、まあ、初めの方はもう比較的簡単に、うん、まあ、多分スーってできるんですけれども、うん、そのブロックがですね、上に進んでくると50とか、もうとんでもない数字を要求されるやつがあって、はい、まあそのブロックもですね、その何個か並んでるんですよ横に、うん、4つだったっけな、6つか4つか、うん、並んでて、その、はい、できるだけその少ない数字の方にやっぱり当てた方がボールの消費も進んでいけるんですね、その、はいはい、ね、そのより少ない、数字の書かれたブロックを壊して、はい、ボールの消費を抑えながらどんどん前に進んでいくっていう感じで、まあ、途中でそのボールも補給できるんですけど、はい、その補給もいろいろあって、まあ、3つ補給できるところと、はい、その4つ補給できるところとかがあって、ほうほう、ただその4つの方の方がいったら確かにその多く補給できるからいいなって思うんですけど、はい、その4つ補給したすぐ先にはさっきほど言った50のブロックが、ね、はい、すぐ置いてあるからすぐそれに当たっちゃうから、あと逆にそのあえてそこは3に行ってその横にある、うん、例えばだけど10とか、うん、より少ない方に行って、まあ、それを考えながらどんどん進んでいくっていう、まあ、そういうゲームなんですよ。でそのなんでこれをご紹介するかというと、はい、普段ゲームをやられないよという方だったり、そういう、まあ、今回この操作がそのスワイプだけなんですよ、基本操作は。
スワイプするだけで、あとは自分で考えて、はい、どこのブロックにこのボールを当てるかとか、どこで補給しようかとかいう、ただそれを考えるだけで、はい、操作はこのいつもやってるスマホのこの操作と同じで、スワイプするだけなんで誰でも簡単にできるっていうのがまずご紹介させていただく中で一つ目ですね、はい、そしてですね、まあ、これあのスマホアプリなので、誰でも、まあ、スマホを持ってらっしゃる方ならば、ね、どなたでもできるやつなので、まあ、ちょっとしたその電車の移動とか、まあ、バスでもいいですけれども、まあ、ちょっとしたその空き時間とかにもやるとすごい、楽しいんですよね。まあ、そのなんだ家庭用ゲームとは違って何時間もやるゲームじゃないんですけれども、まあ、ちょっとずつやって、昨日はレベル30で止まっちゃったけど、まあ、今日はじゃあその続きのレベル31からやろうとか感じで、どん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 その難しいのをやっていくっていう風にやって、まあ結構その空いた時間をそのなんだろうな、ちょっと暇だからやろうかなぐらいの軽い気持ちで、しかも操作も簡単だから、結構割とすぐにできるっていうのもあって、ご紹介したんですけど、はい、あとすっごいこれ本当聞いた話だとブロック壊すだけじゃんっていうなんですけど、結構難しいんですよこれ。そのレベルが高くなればなるほどね、すごい、そのボールの補給のタイミングとか、ここで行ったらダメだなとか、あとはその例えばちょっとやっていけば分かるんですけれども、その傾向、ここら辺にその例えば絶対に砕けられないような数字のブロックが出てくるなとか、そういうのとかが出てきたり、ちょっとそういうのもちょっとあるんで、だからそのちょっとね、そのやればやるほどそのなんだろう、深みにはまっていくゲームみたいな感じなんですよ。やってみたいです、ね、本当にこれやってほしいな、コウシ君。ちなみに何レベルぐらいまで行ったとかあるんですか？これ結構俺苦手な部類で。そうなんですか？ゲーム何でもできそう。いや違うんだよ、俺苦手なやつもあるんだよ。で今回ね、これなんだろうな、俺反射神経が弱いのか分かんないんだけど、42だったっけなぐらいまでしかいかなくて、そっからがもう手詰まりになっちゃって、で結構反射神経とかが鍛えられるっていうか、そう、まあ指だけだけどね。でも目で覚えますから。まあ確かにね、まあそういうこともあるのでね、ぜひね、コウシ君にはね、僕を抜かしてもらわないように頑張っていただきたいです。 42だから。そうだね、42までだから、43をクリアしたら俺より上だよ。あそっか、そこまでいけばいいですね。そう、はい、ということでですね、はい、以上思いっきりゲーマー2のコーナーでした。今お聞きの番組セカンドベース、担当は若手俳優の僕安田雅史と、同じく若手俳優の的場浩司でお送りしております。さて続いてのコーナーはモケダの山形ということで、まあこのね、モケダノは、山形の方言でありがとうという意味だそうで、まあ標準語に直すとですね、ありがとう山形ということで、まあコウシ君のふるさと山形の魅力を紹介していただく、はい、まあコーナーです。はい、まあではコウシ君お願いします。かしこまりました。さて今回はですね、皆さん大好きかもしれません、山形のラーメンについてご紹介させていただきたいと思います。山形のラーメン、はい、山形のラーメン、ラーメン、はい、実はですね、山形県は年間のラーメン消費量日本一なんです。なんだって知ってました？いや、知らなかった、ごめんなさい。ちゃんと調べてきました、ね。はい、これ意外だよね、はい、本当に。2016年調べでは、1世帯あたりの外食の量、外食でこう食べられるラーメンの量がですね、年間平均20杯だそうで、これは全国平均の約 2.5 倍の数。食いすぎじゃない？でもあんまり太ってる方はいらっしゃらない印象ですね。あれから雪かきとかがね、そんな冬だけじゃないですか。あ、まあ、そっか確かにね。確かにいろんなね歴史が、はい、そのラーメン、山形のラーメンのその広まった歴史を、はい、ちょっと説明させていただきたいと思います。はい、時は、1923年そんな風に言うからね、時代劇的な感じで言うからね。1923年にですね、はい、関東大震災がありまして、そちらで、はい、被災した横浜の料理人がですね、全国各地にこう移り住んでこうラーメンを出すようになったんですよ。はい、その中でこう山形県がありまして、そこでこう山形県で、その中国人じゃないですね、その横浜の料理人の方が、はい、作られたのが始まりだとそうです。山形ではですね、
蕎麦屋さんが、うん、あのラーメンを出していることが多くてですね、うん、こちらラーメンではなくて中華そばと呼ばれることが多いです。あ、確かにね、そうですね、そばなんだってなるもんね、うん、ちょっと疑問に思いますね中華そばって言われてもね。でこの中華そばが、うん、蕎麦屋で広まった理由といたしましては、はい、こう冷蔵庫のない時代、大体僕も調べさせていただいたんですけど、冷蔵庫の第1号が発売されたのって1930年頃なんです、うん、そのない時代にですね、蕎麦っていうのはこう寒い時期にしか保存が効かなくてこう食べれなかったそうで、うんうん、逆にこう小麦を使うラーメンっていうのは 年間を通して食べれることが分かったため、うん、こうお蕎麦屋さんでラーメンを作ることが多くなったそうです。なるほど、ね、そんなあの山形のラーメンなんですけれども、うん、実はご当地ラーメンがありました。はい、僕もちょっとありました、ありました。僕も実際ご当地だと思って食べないじゃないですか。まあまあまあ確かにね、もうそれが普通だと思っちゃった、ね、これが普通だと思うので、うんうんうん、結構調べてみたらいろんなラーメンがあるんだなってことで、うん、今回調べさせていただきました。はい、紹介お願いします。はい、では、山形ラーメン、はい、まず一つ目から山形ラーメン。山形ラーメンというのはですね、うん、まあ、山形県のラーメンっていうのはだいたい総称してだいたいこういったものが一般的だよっていう意味で、うん、醤油ベースのスープに中華麺が入ってるというのが特徴となります。へー、まあ、醤油ラーメンになりますね。醤油ラーメン、醤油ラーメン、山形のラーメン、ね、そうだね、はい、で続きましてこちらが、赤湯ラーメンというラーメンでして、赤湯ラーメン、うん、はい、こちらはあの山形県の、うん、南陽市というところで、うん、出されている、そこであのそこのご当地ラーメンになっておりまして、うん、特徴といたしましては、うん、こう味噌ラーメンに赤味噌がトッピングされている。赤味噌、少し、はい、そうですね、辛いやつね、はい、でこの赤湯ラーメン、僕赤湯ラーメンっていうのはですね、赤湯っていうのはもともとその南陽市がその赤湯町と呼ばれていたことから、こう赤湯がその時からこう伝わってですね、変わらずに赤湯ラーメンと呼ばれるようになっているそうです。赤湯はね、ちなみにですが、あの赤、はい、色の赤にあのお湯ですね、油じゃなくて、そうですね、赤い、ね、お湯なんだね、赤いお湯の 湯、はい、そうですね、赤湯ラーメンと言います。で、次に、酒田のラーメン、僕あの酒田出身なんですけど、ね、はい、こちらをよく食べていたと言いますか、こう知ってると言いますか、うん、それで育ったと言っても過言じゃないかもね、まあ、そうかもしれないそこまではいいよね、そうですね、そうですね、はい、でこちらの特徴といたしましては、自家製麺を、使用し、ワンタンが入っているのが特徴。お、こちら庄内地方で食べられる、酒田のラーメンと言いまして、ワンタン、そうです、ワンタン、あんまりあんまりいるのよ、どうしよう、チャーシューとかさ、そうですね、わかめとかメンマとか、ワンタン麺っていうの、ワンタン麺っていう風に言っちゃうけどね、普通は、ね、まあ一応その、まあ、僕の知ってるお店でもワンタン麺として出してるんですけれども、でも実際ワンタンが入ってるのは結構その特徴とされて、あんまり見たことないですね、ワンタンがあるのは。そうなんだ、はい、まあ確かにそうだね、うん、で次にあるのは、うん、鶏もつラーメン、こちらは結構分かりやすいと言いますか、まあ、そのまんまだよね、はい、多分鶏もつが入ったこちら新庄地方ですね、新庄の地方にある、鶏もつラーメンと言いまして、はい、うん、こちらはですね、あの山形新幹線の延伸に伴って地方に広まった、要は山形県内に広まったという本当にご当地のラーメンとされております。鶏もつ、うん、僕食べたことないないですか、うん、今度食べてみようかな。僕も実際食べたことなくて、あ、ないんかい僕は後で言おうと思ったんですけど、実際この中で鶏もつラーメンだけがちょっと、あ、ちょっと調べてみて、あ、こういうラーメンもあるんだっていうことで、あ、まあ広いからね山形もね、うん、確かにね、いろんな、特にこういったご当地のラーメンっていうのは、うん、そこに行かないと食べれないというイメージがやっぱりあるじゃないです か、まあ、確かにね、若干離れてたらやっぱり食べれない、うん、食べれないこともあるので、うん、確かに。あとあの冷やしラーメンって言いまして、冷やしラーメン、あのどこっていう決まりはないんですけれども、うん、こう夏の暑い日とかに、うん、暑いラーメンを食べるとやっぱり汗がまあ出てきちゃうので、まあまあね、はい、そういったその冷やしたラーメンを食べるっていう、冷やしたラーメン、冷やしたスープで冷やしたラーメン、うん、冷やしたラーメンっていう、まあ、冷やした麺があるんですよ、麺が、ああそういうことね、はい、そういうのを食べるっていう文化があるんですよ。冷やもりみたいな感じ、ああなるほどね、へ、あんまりないですよね、冷やしラーメン、冷やし中華とか、冷やし中華あるけど冷やしラーメンは確かに聞いたことないよね。スープも冷たいってことですよ、へー、すごいね、はい、それは確かに夏にはいいね、うん、でラーメン好きな人はそういうのをこぞって食べますね、麺柄年中食えんじゃんで次が最後になります、はい、米沢ラーメンと言いまして、はい、こちらはまあ
移住した中国人が、考案したと言われる、細打ちの、縮れ麺が特徴とされております。なるほどね、中国人がね考案したと言われるね、言われる、なるほど、かもしれないみたいでもはい、でも本当にいろんな特徴があるラーメンがあるんだなって今回通しまして、結構一つの県だけでもさ結構ね、うん、あるね、様々なね、結構それぞれ要はこのラーメンの中にもそれぞれの店舗の特徴があったりして、まあね、確かにね、確かに、こう一概にそのこの地方ではこのラーメンしか食べれないとか、そういった特徴のラーメン、ね、意味じゃなくて、ね、そういった意味のそういった特徴のあるラーメンもあるよっていうことで今回ご説明、ね、させていただきました、はい、またですねこうやっぱり先ほども言わせていただいたと思うんですけど、その山形のラーメンって醤油ベースなんですけれども、うん、その圧倒的に醤油ベースのラーメンが多いんですよ。おお、そうなんだ。そうです、僕も昔から結構醤油派っていう、まあ、ラーメン醤油派の人なんですけど、ラーメン醤油派ね、まあ、ラーメンを食べるってなったらやっぱり醤油しか食べなかったんですよね、昔から。なるほどね、いろいろ塩とかも、塩とか味噌とか店舗によってあるんですけれども、やっぱり俺麺醤油が好きだったっていうのがありますね。山形県人だね。そう、山形県人。そうなのか分かんないけど、まあでも多いってことだよね。うん、そうですね。で、あと比較的安くはないかもしれないんですけれども、どういうこと？ごめんなさい。特にですね、やっぱりこっちの都会に今僕は住んでるわけじゃないですか。そうだね、上京してね。実際に帰省した時にその食べるラーメンってやっぱり違いがあって、なんかこう僕はよく縮れ麺を、うんうん、やっぱ山形のラーメンって縮れ麺のイメージが強くて、うん、縮れてる方が僕にとってはラーメンなんですよ、うん、あ、なるほどね、そういうイメージがあるってことね。そういうイメージがあって、あ、なるほど。なんで結構帰ったらやっぱりラーメン食べたくなっていろんなラーメン屋さん行くんですけど、やっぱり縮れた麺を見ると帰ってきたなって。しかもあれでしょ、それ醤油でしょ、醤油ベースでしょ。醤油、そうですね、醤油、いろんな醤油が。ああ、なるほどね、はい、ああ、なるほど。本当にですね、今回ご紹介させていただいたのは、うん、ある意味こう各と言いますか、こうそれぞれの分野みたいな感じなんですけれども、ね、そこから派生していっぱいやるけどね。そうですね、その中でこう次というか次に僕がこうもっけだので山形のラーメンをご紹介させていただくときには、ね、うん、よりですねこうどのラーメン屋さんが好きとか、僕はこういったところが、僕はこういったラーメンが好きとか、よりね、よりピックアップというかね、うん、そのね、ズームしてそういうのをですね伝えられたらなと思います。なるほどね、まあ、確かにね。でもこんだけ聞いた話だけでもさ、そのいろんな種類あるじゃん、うん、本当に、はい、一つの県だけで、うん、なんかこんだけ種類あるとさ、確かにさ、もう醤油が多いって言うけど、いや、いろいろあるやんって思ってたよね。俺はそうですね、赤味噌とかいるし、赤味噌もあるし、味噌ラーメンですかね。そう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 、しかもさ、鶏もつとかいうさ、うん、なんかすごい変わり種もあるじゃん。そうですね、もう何でもござれじゃん、はい、何でもありのラーメン。そうで、意外とさ、俺これそのコウシ君が調べてさ、はい、その山形がラーメン消費量一番です、はいはいはい、あ、そうなんだって単純に、まあ、ごめんなさい、俺のラーメンってイメージは北海道か福岡の博多、うん、北海道と札幌とか、もう僕のイメージですけど、日本だとそこが確かになんかよく聞くじゃん。それか横浜かな、ね、家系とか言われるし、うん、っていうイメージだったけど、まさか東北のしかも山形がっていうのはね、うん、あったけどね、なんか誇らしい1位だね、それは。そうですね、しかも人気な食品だからね、ラーメンは。そうです、うん、結構北海道とかだったら味噌ラーメンとか言えるじゃないですか。あ、確かにね。山形ラーメンって聞いてどれって答えられないように、まあね、多分山形県の人もどれって答えられないと思うんです。確かにね、こんなにあるとね。しかも好き嫌いはないだろうけど、うん、ね、好みっていうのはあるからね。そうですね、だからね、俺ぜひとも鶏もつラーメンと、その、まあ、今の時期絶対無理だけど冷やしラーメンはね、うん、あ、そうですね食べてみたいなってすごい思うな、本当に。まあ、あとね、まあ、甲子くんがね生まれ育ったね、はい、まあ、酒田ラーメンっていうのもね、酒田ラーメン、ね、あ、これ本当に美味しいですよ本当に美味しい、多分一押しなんだろうね、はい、ということで一押し、そうですね、じゃあ食べてみたいと思います。はい、はい、以上もっけだの山形のコーナーでした。皆さん、もうエンディングの時間になってまいりました。今回の放送、皆さんいかがだったでしょうか。
皆様からのお便りをお願いいたします。メールアドレスは info@plus-vox.com info@plus-box.com セカンドベースまでお待ちしております。はい、ということで今回ね、はい、コウシ君がモッケダ堂のコーナーで、ね、いやすげえラーメン語るなって思って、いやいやいや、ラーメン好きですもんね、うん、なんか今日生き生きしてたね。あ、まあそうですね地元愛すげえひしひしと俺感じたわ。いやです、食べ物とかそういうのは本当に、なんていうんですか、食に関しては僕の身になってるものなんですか。あ、確かにね、血肉となってるからね、それがそれで作られてますからね、それを紹介できるっていうことは、ね、そう、もう嬉しいです。あ、なるほど、ということでね、はい、まあ、次のねモッケ殿も楽しみにしたいと思います。そうですね、はい、それではセカンドベース、次回も同じ時間にお耳にかかりたいと思います。番組パーソナリティは僕安田雅史と的場浩司でした。皆さん最後までお聞きいただき本当にありがとうございました。